分かったのです。この世界も人もまだ十分に息吹を持っていると。おお、そら誰かに噂された音やない？ああ、くしゃみをするっていう。あれって本当なのかしら。あとはこれをつければ。ファンクションって、お前今のくしゃみなんだ？ファンクションってなんだそれ。ファンクション？That bully. There was no need for him to hit me so hard. 遅刻か。